もうおやつもうおやつ食べてんだ。そしたらどうしようかな。とりあえずこの後さ、うん今日の晩ご飯、うんうん明日の朝ごはんの材料何もないから、うんそれ買いに行ってサラダだけね持ってきてるから、うんどこ行く明日。うん。ねえ。まあ雪の多いところには行きたいけど。さっきの天気予報見た感じだと白馬結構降ってたけどさ、うん。人多いじあ、もうスキー場何個かオープンしてるもんね、白馬。ゃん。か妙高、ああ、妙高ね。まあ、ちょっと遠いけどさ、ここからだとうん。妙高まで移動して、イモリ池あったじゃん、周り歩けたよね。ああ、はいはいはい。あそこでスノーシューしてもいいよね。うんうん。まあそのことも考えて一応スノーシュー積んできたしね。ね、じゃあそっちかな、妙高かな。そうしよっか。たださ、着替えて行きますか。うん。ここ津南っていう場所、うん。なんかさ、津南ポークうん。ってあるよね、本当だ。名物って。めっちゃお酒もあるね。なんかこの品揃えがすごい。おお、すごい。しかもさ、こういうさ、なんかもう可愛いワンカップについ惹かれる。あ、いいね。だって飲んだ後もさ、このままコップとして使えそうじゃない？花瓶とかさ。ね酢漬けとかも美味しそうだったけどさ、え。このシューマイうん。だからやっぱ第一位ってああ、1位か。しかもさ、豚肉と玉ねぎしか使ってないんだって。へえ。しかもめちゃくちゃ大きくない？一つが大きいね。これにしようか。うん。これのさ、うん。この普通のやつと、こっち辛口ね。へえ、辛口。これもなんか美味しそうだよね。うん一個ずつ使おうか。そうしようか。ジャンボココココア。ア、へえ。中にさ、うん。クリームとココアが入ってるのかな。チョコデニッシュ。めっちゃチョコだ。あなたこれじゃない？違う？まあ、それにしようか。じゃあ、風呂行きますか。うん。こっから30分ぐらい。うん。まだ空いてる時間かな。うん。
ちょっと長風呂したい。ゆっくり入ろう。ね。露天風呂があるといいな。ねえ、雪見風呂。うん。今季初雪見風呂。ね。やりたいね。日本三大薬湯松之山温泉。薬湯なんだ。へどんな感じなんだろう。ちょっとここの温泉楽しみなんだけど。ねえ行こう行こう。よし、寝床行きましょうか。ねえ、すっごい気持ちよかったよね。ねなんかもう薬湯がすごい。え。うん。内風呂はね、暑すぎて有料入れんかった。あ、そうなんだ。ただ露天風呂最高だったね。よかった。めっちゃ雪見風呂だったね。最高の雪見風呂だった。ねえ。で、ここめちゃくちゃ好き。ねえ。待ってる間に調べたんだけどさ、うん。日本三大薬湯、うん。ここ松の湯温泉で草津温泉、そして有馬温泉って日本三大温泉は草津下呂有馬そうかそうか。だから俺らあと有馬に行けば日本三大温泉と日本三大薬湯あ、制覇する。制覇する。美代子に入ったね。ねえ、全然じゃない雪。全然ないね。イモリ池の方に行けば積もってるのかな。にしてもじゃないここまでないと思わなかった。ね雪遊びしたい。お疲れ様。はい。これにしようかね。お腹すいたよ。やっぱ予報通り降ってきたね。結構強くなったり弱くなったりする。うん。これで雪が溶けそうだね。ねえ。これ違うね。面白い未来。鼻がここでお口。よいしょ。いい？いいよ。あれこれ目と目で鼻で鼻と口が並んじゃってる。顔じゃない。あれ
から目をつぶって上に見る。あ、じゃあもう種がつまらない。じゃあこのままやるんですね。ゴールはここ。進化の順番に進んでいくんだよね。いや、葉っぱの取れたパイナップル。あ、じゃどれ？違うの？ピンクのメロン。よだれ出してるリンゴ好き。お手。おかわり。お手。お座り。すごいすごいすごい。いいか？お座り。何指をしつけてる違う違う違う。お手。うちの子ワンちゃんだったかしら。おかわり。あ、ご飯ね。ありがとう。なんか笹寿司が美味しそうだったから買った。あ、めっちゃうまそうだね、これ。いなり寿司ね。いなり寿司も。へ笹寿司だけじゃ足りないかなと思って。え。よいしょ。あとお味噌汁ね。なめこの。なめこね。暑いからママが持ってく。はい、お待たせ。ありがとう。さあ、食べよう。食べよせーの。う。いただきます。ミッキーコンポイ。シューマイから。いかがでしょう。シューマイめちゃくちゃ美味しくない？うまい。何この肉肉しいシューマイ。ね正直今まで食べたシューマイで一番美味しいかも。私ね、うまい。へうん。うん。でも肉の旨味っていうのすごいね。なんか肉と玉ねぎしか確か入ってないというか。これ何もつけずにこれだけでうまいね。いらない本当に。さぶり美味しい。サンチだし。お船じゃないの。まあなんかねお船に乗ってるみたいだけどね。ねえ明日どうかな。ちょっとスノーシューは微妙かもしれないね。じゃあもういいか。でもわかんないよね本当に。明日のねこう大体こう日が変わる頃ぐらいにこう雪に変わったりするじゃん。夜更けすぎに。夜更けすぎにってやつよ。まあそれ期待しとくか。そうだね。北海道旅の前に髪切りたいな。ああ、そうなんだね。くらい切ってゆり切ったらしんちゃん切る。お願いします。だいぶ伸びたからね。この辺がかゆいでしょ耳の当たるのが。まあいつも通りでしょうか。妻の日の
来た。風がすごい。ねめっちゃ出るじゃん。そうめんが全部ついてくる。さすがに倒れんとは思うけどね。いやこれ絶対真横からだよ。やだな。で、ふみふみして、ふみふみ。ふみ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 。いいね。気持ちいい？気持ちいい。もうすぐ足だるくなるからさ。あ、いいですね、ゆりさん。ヘリ怖くない？ヘリは強いよね。ほら、だもん。ママは気分が悪いです、少し。ヒヒヒじゃないよ。パパのだから。戻して。お腹しまわんと。はい、おやすみ。おやすみ。何かできるの？そう。ホラーゲームをやろうかなって。静かなお掃除しない。ボロい家をきれいに掃除するゲーム。何それ？面白そうじゃん。ね。ちょっとやってみますよ。うん。掃除用具持ってるんだけど。なんか持ってるね。マジックリ持ってるじゃん。ねお、綺麗になる。あ、綺麗になってる、綺麗になってる。あ、ちょっと磨き残しがいますよ。結構シビアだな。うん。綺麗にちゃんと。お、
てきた。なんか逃げなきゃいけないんじゃない？うん。捕まったらダメな気がする。ねいいじゃない。捕まるんじゃない？来たパック。こんな感じ。こしらずすっぴんタイプだ。いいやつだ。ね。トイレ。あ、これで使うぞ。こんなはずく。来たいやね。泡がちょっとずつしかない。おい、泡の音にも乗ってくるのかな。あ、かもしれない。なんか私見る大丈夫。大丈夫。来たんだ、来たんだ。来た。ほら、やっぱり泡の音も聞こえてるんだよ。意外と難しいね。耳がいいんだよ。うん、だね。あ、もういないじゃん。お、消えた？あ、いお、るいるいるいる。トイレに隠れるんだ、トイレ。トイレ。よトイレ。しよし。で、しゃがむしゃがむしゃがむ。人が島に。しゃがむだけしゃがむだけ。あ、通り過ぎるの待つんだ。来た。え？入ってきて入ってきてる。動かなければ大丈夫。これ？もしくはマジックインをかける。あ、かければいいんじゃない？みんな。ダメ？かける。あ、よしよしよし。危ない危ない危ない。しゃがんでるからセーフ。見てくれ見てくれ。おお、ダメだダメだった。どうやら全然かけれんらしい。みたいだね。うん。最高じゃないですか。
かな。じゃあ待ちてからかし。パンとさ、ヨーグルト、バナナ入りヨーグルト食べよう。食べる。バナナも乗っけるからね。ゆりが大きい方のお皿使う？使う。ちょ。顔が近い。顔が近いって。見えない。あ、転がった。ちょっと待ってて。よいしょ。はい、あれかな。待っててくれ。せーの、いただきます。あ、パンから食べる？うん。どうかな、美味しいかな。なんか甘すぎなくていいね。美味しい。今日さ、なんかすっごい雪遊びできると思ったんだけどさ。昨日よりも溶けちゃってきてる。山も昨日みたいにそんなに広くないし。そうでしょ。積もってもちょっ先が。とあれだな。行く場所間違えたな。いや、こっちの方雪あるかなと思ってさ、妙高の方移動したけど、いやーでも戻れないしな。で、しんちゃん、もう今更予定変更してもどこ行こうってなっちゃうから、とりあえず井森駅行ってさ、あまりにもザーザー鳥があったら、なんかあそこお茶できるじゃん。ちょっと外を習いながらもゆっくりするみたいな感じにして、全然なんか行けそうだったらちょっと散策してみようよ、周りを。スノーシューとかいらないかもね。もうジャリジャリかもね。ちょっと厳しいかもね。せめてなんかちょっと雪遊びができるようなところあればいいんだけどね。まだ雪の季節も始まったばっかりですね。そんな焦らんでも。今回の旅は雪がどれほどのものかを確認しに行っちゃうわけ。そうイモリキ行きますよ。どれだけ雪があるかな。ねえ、またちょっとさ、雲行きが怪しいというか、どんよりしてきてるよね。どうしようか。とりあえず雪遊びの格好していく？そうしようか。屋根にも全然積もってない。ねもうこの格好がさ、暑いくらいじゃない？え。ちょっとね。すごい。毛がいっぱい出る。おー、すごいすごい。
あ、本当？え固まってるね。ママがさ、大きいよ。よ。すごい。チャポンって。食べた方がいいのかな。それ大きくしてどうするの？雪だるま。それ持って歩くの？ー、おー、すごいすごい。オッケーだ。そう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 。反対側。可愛くなったんじゃない？変わった雪だるまができたね。せーの。うん。ちょっと硬い。かなり硬め。あーでも空がすごい綺麗だね。あー、なんか雲の動きが面白いね。すごい綺麗。あれなんかお腹になんか来たぞ。あら、え、もしかして始まりましたゆうちゃん。もう来たの？始まったよし。よいしょ。よいしょ。ちょっと待って、ルール決めよう。ルール？ね結構硬いからさ、うん。ガサ固めるのよいしょ。いいかな。雪だるま。雪だるま、あ、手があるってこと？お顔が3つなのかと思う。なんかもっと可愛くしたいな。なんかよろしくよ。さ、もみじとかつけてみて。それちょうどお手手みたいな。お手手につけたら。すごい雪の塊。あら、上の木から落ちてきたよ。これ。ほらほら、木がああるから。おお、でかい。ーなるほどね。違う違う。よいしょ。よいしょ。どう？さらに大きくなるよ。大きくなりすぎ、大きくなりすぎ。ドン。